皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本の国会議員が一体何をしているんだと、ツッコミを入れざるを得ないニュースを取り上げます。一体何のことを言っているかといえば、それは地方議員や国会議員に対する議員年金というものがかつてはありました。それが廃止されたのですが、今それを復活させようと自民党内で検討が進んでいるというのです。その検討を指示したのが二階幹事長というのですから、一体何をしているんだと突っ込まざるを得ません。今回の動画では、廃止された議員年金というものがそもそもどんなものであったのかという話とともに、じゃあそのような議員年金がいらないようにするにはどうしたらいいかといった、そうした解決策についてのお話もしましょう。これから先、ネット上で議員年金の復活といったようなニュースがあれば、ぜひとも私の話を思い出してツッコミを入れまくってください。それでは一体どのようなニュースが流れているか見ていきましょう。議員年金の復活検討、自民党、特権に世論反発も。自民党が2006年に廃止された国会議員互助年金と11年廃止の地方議員年金の復活に向けた検討に入った。引退後の生活を保障し、なり手不足などを解消するのが狙い。しかし、受給資格を得るまでの期間の短さや多額の公費負担から議員特権と批判されて廃止した経緯があり、世論の反発も予想される。二階幹事長が2020年9月の菅政権発足直後、党幹部に制度復活の検討を指示。新型コロナウイルスの感染状況を踏まえ、党幹部はコロナが収束すれば検討を本格的に進めていくと話す。2021年秋までにある衆院選を見据えて、地方議会からの要望が強い地方議員年金を優先させ、世論の反応を見極める案も浮上する。議員年金は引退後の所得保障を目的とし、国会議員が1958年、地方議員が1961年に制度創設。国会議員の場合、保険料は年126万6000円で、10年間支払えば、65歳から年412万円が支給され、在職期間が1年増えるごとに年8万2400円増額されるという仕組みだった。しかし、公的年金に比べて受給資格を得る期間が短いことや、7割に上る公費の支出が疑問視され、2006年に廃止された。地方議員年金も同様の指摘があったほか、市町村合併で保険料を払う議員が減り、財政破綻が見込まれたため、2011年に廃止した。兼職・兼業が禁止される議員は、国民年金しか入れない。引退後の生活が安定しないとして、各地方議会が議員の厚生年金加入を可能とする法整備を求めている。廃止された国会議員互助年金と地方議会議員年金についての詳しい情報はこちら。気になった方は動画を止めてじっくりと読み込んでみてください。自民党内部において二階幹事長の指示より議員年金の復活に向けての動きが進んでいるという記事でした。この記事を読んで私が得た結論というものは多くの人にとっても共有できるものでしょう。言語道断であり絶対反対としか言いようがありません。議員年金復活のための根拠として挙げられているのが国会議員という職業が不安定であるという点です。それこそ選挙がありますから選挙の時に落とされれば職を失うこととなります。確かに職業として安定しているものではありません。しかし一般国民の多くにとっても自分の職業がずっと続けられるかどうかなど誰にもわかるものではありません。ですから議員という職業だけが何かことさら安定性を欠いているわけではありません。しかも議員の時にも国民年金に加入することができます。決して何の年金にも入れないというわけではありません。国民年金に加入している国民は非常に多く、この国民年金に何か問題があるというのであれば、それこそ国会議員の人たちが話し合って年金改革を進めるべきです。また地方からは国民年金ではなく厚生年金に入れてくれといった要望などが出ていますから、どちらにしても議員年金を特別なものとして復活させる、そのような話を進めるべきではありません。また議員という職を失った後ホームレスになってしまうような人もいる、そのような例が挙げられているわけですが、そもそも日本には社会制度として生活保護というものがあります。ですからホームレスになってしまうじゃないかという意見に対しては、なんで議員にもなるような人が生活保護という制度を利用することを視野に入れないのだという意味で、そのように社会制度というものを理解していない人物が国会議
議員になることそれ自体がおかしいではないかというツッコミさえ入れることができます。そしてこのような不安定な職だからなり手がどんどんなくなってしまうという話についていっても、答えは非常にシンプルに存在します。それは議員定数の削減です。日本は人口減少時代に突入しています。人口が減るのですから、それに伴って市町村合併などは進めていかなければなりません。そして市町村合併を進めていくときに当然のように議会というものもそれに見合った数に改定を進めていくのが当然の流れとなるでしょう。この流れというものは国会についても全く同じです。人口が減っていくにもかかわらず国会議員の数だけ多いままというのは異常事態だと言えます。ですから根本的な解決策として国会議員などの議員定数を大幅に削減する。それこそ人口減少というものが大幅に見込まれるのですから、4割であるとか5割であるとか大幅な議員定数のカットというものを行ったとしても何らやりすぎではありません。現在の日本の国会議員は大きな党に所属し、そしてその党において賛成票を投じるだけといったようなかなりロボット的な活動しかしてないような議員なども当然います。そういった意味でも議員のその定数そのものを大幅に削減した時には、そこで浮いたお金というものを利用して一人一人の議員に対する公設秘書を増やす、そのような政策立案能力を高めるようなことにもお金を使うべきでしょう。また地方議員のなり手というものを確保するためにも、現在は兼職というものができないわけですが、これを可能とし、地方議会の開催時間についていっても日中ではなく夜の時間に短時間にまとめてするような形というのも改善を進める必要があるでしょう。このように議員年金というものを復活させなくても、今やるべき解決策や改良点というものは様々あるわけで、それらを実施するだけで議員だけに特別なものを用意する必要など全くないのです。皆さんはこのニュースを聞かれてどのようなことを考えたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。